我らを敵にしたのが運の尽きだ。闘気の渦巻き起こる。これがアルハザード。どうやら灼熱の炎で全てを飲み込め。
泣き起こる。風よ集いて竜巻となれ。かの者の剣となれ。剣となれ。切るわけにはいかん。旋風切り裂く。かの者の剣となれ。
悪魔疲弊のかの者を守る盾となる。もっと力が欲しい。使えるものは何でも。これ以上